高く明るい新しい一日が始まりました。フィフィのヘリコプターシティビューで浜の上町の上空を高く舞い上がって周りを見渡しましょう。くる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 ブレードを高く上げろ。ヘリポートの準備完了さ。出発だ。潮と地面からゆっくりと上昇し、街は音もなく小さくなっていく。ゆっくりの海の上を滑らかにゴーゴーし、山ふらに輝く川いや青い空を飛んで山々と差し込む太陽の光。高く上空からなんて素晴らしい景色。瞬間も新鮮に感じられる。高く輝くガラスの塔、光にきらめく高層ビル。前がには公園と橋、港の水が静かに流れる。スカイラインを滑らかにゆっくりと旋回。どこへ行っても街の素晴らしさが目に入る。鎌島に魔女空を飛んで全ての屋根を見て辺りを見回せ。公園から橋、そして青い港まで見るべき世界は無限大。葉に焼けた空でさらに高く柔らかな風がどこまでも吹き渡る。ヘッドセットを装着し安定した明るさで黄金色の太陽が視界を満たす。日が暮れていくにつれ引き返し柔らかく滑らかにゆっくりと着陸する。飛んでなんて素晴らしい飛行。どこまでも広い空。